おはようございます。朝早く、めっちゃ朝早い、ありがとうございます。おはようございます。あ、ごめんなさい、めっちゃ寝起きです。おはようございます。やばい、全然頭が回ってないですけど、おはようございます。おはようございます。やばい、めっちゃ寝起きだ、やだ。こうがいいか、なんか目で行けて。おはようございます。おはようございます。何分前に起きましたか。何分前に起きたんだっけ。5時35分頃に起きました。起き始めました。あ、なっちさん、くま、ありがとうございます。嬉しい、かわいい、ありがとうございます。 OK。 いや、としぼさん、おはようございます。おはようございます。皆さんまだお家ですか。お家か、起き終わったのは、でも今です。今ショールーム始めますっていうボタンを押した瞬間に起きました。ショールーム開始ボタンを押して起きました。クロさん、おはようございます。あ、そう、今日はね、ちゃんと起きました。今日は、7時50分までやります。今日はちょっと水飲んじゃう。そう、結構やります。外今外どうなんだろう、多分まだ暗いです。やばい、起きろ、起きなさい。やばい、起きなきゃやばいです。なんかね、前も一回このぐらい、あれ、朝早くからショールームやったことあるんですけど、なんかね、こっちから半分は起きてなくて、こっちから半分は起きてて、なんかごちゃごちゃですごちゃごちゃです。まあ、多分今外出たらめっちゃ寒そう。あ、これはこうか。方がいいのか。あ、私、あ、オッケーでした。なんかいつもと全然なんか違う気がする。今日は後ろ半分だけ起きてみます。それ確かにね、それもありですね。後ろ半分だけ。そう、あのね、今回ビスイベント参加するんですけど。多分、でも18期とかでもゆいだけだから頑張ります。ちょっとね、ゆいも最初なんかアズとかが参加するのかなって思ってたから、一緒に頑張ろうかなって思ってたら、見たら、ゆいだけやんと思ってびっくりしました。 AKB からだったらユイだけです。
そう、今日はあの夜遅く、じゃあ夜遅くじゃない、あのね、何時でいいの 夜はレッスンがあるので、時間的にできないんですけど、頑張ります 頑張ります。なんか声が はあ、テンパルくん おはようございます。テンパルくん、おはようございます。こしようと。で、なんか、すみ、嬉しい報告があって、なんだっけ、私がショールーム、あれ、8、違う、いつも、なんだっけ、20時までだと思ってたんですよ。だけど、スタッフさんに聞いてみたら、いや、なんかゆいちゃんってなんか21時までだったような気がするって言われて、調べてもらったら21時までで、てっかり8時までだと思ってたら9時までだったから、今度時間があった時は21時まであります。そんな、確か、なんか、なぜかいい、ずっと8時までだと思ってて、でも、ちゃんと9時までだったからよかったです。だから、ずっとなんか、時間がある時でも、8時までにしようっていつもなってたんですけど、9時まででした。イメトロポリスさん。劇場公演見ました。最年少なのに順クレがめっちゃ大人なパフォーマンスでよかった。本当ですか？ なんかね、順クレは なんかいつも18期面だと、ひなのとさえと一緒に出る、久保ひなのと、新井さえちゃんっていうこと出るんですけど、ひなのはなんか色気がありすぎて、普段からなんかいつも「ゆいおはよう」みたいな感じだから、ちょっと負けないようにしようと思って、家でも鏡の前で色気大作戦とかしてて、色気は誰にも負けないようにしてます。そう、しかもね まだ中学生っていうのもあって、もしかしたらちゃんとね、色気とかセクシーさが出てないかもしれないから、で、ちょっと 練習してるんですけど、いや、本当にひなのの色気半端ないです。いつもなんか髪の毛さ、こうやってさ、あ、ゆい？なんかここくびれです、くびれくびれ。おはようみたいな 色気が半端なくて、なんか怖いです。いつももう普段から、なんて言ったらいいんだろう、練習の時とか「ねえ疲れた？」みたいな感じです。いや、本当にね、そう、マダムみたいな感じ、ひなのは。そうなの、イベントページだと15歳から、15歳に20時までなんだ。忘れてた、20時まででした目線で色気出てくると本物だねって。あ、確かに目線大事ですよね。今日朝ごはん食べましたか？朝ごはんね、まだゆいにしては食べてないんですよ。他に色気ある18期は？他に色気ある18期、あ、それはやっぱりカスミンかなって思います。カスミンはなんか、なんて言うんだろう、いつもレッスンの時とかも、なんかね 面白いです。なんか一つ一つの動作がセクシーで、
この前アズと一緒に笑いましたダンスなんか例えばこういう振りがあったとして、なんか首の角度とかも全部こういうなんかセクシーさがカスミには出てて面白いです。一番多分ダンスの時踊ってる時に色気があるのはひなのかすみんらへんかなって思います。ユナはね色気ないですごめんなさい、めっちゃきっぱり言うけどユナは色気なくてなんかどっちかっていうとなんか私は元気系ですみたいな感じで、あんま色カスミンとかひなのと比べたらあんまりなんかそうどっちかっていうと可愛い系でないですね。でもユイと同じくらい普段からあんまりないなって思うのはアズで、そうどっちかそうどっちあれなんだああれか、どっちかっていうとユナよりユイとアズはない気がするアズはなんかどっちかっていうと頑張って色気出そうってしてるグループですよいしょ。そうアズもねまあまあないんですよ普段は。なんか本当のヤギみたい本当のヤギみたい。そうヤギ髪食べてそうなヤギあでもコーヒーも意外とある。コーヒーもねなんか普段色白じゃないですか、なんか肌がだからめっちゃあのあれです。なんかでも普段から 何もしなくてもなんか大人感っていうかセクシー感があります。夢みんはどうなんだろう。夢みんは中間ぐらい夢みんは中間ぐらいです。多分なんかおしゃれなのもあるんですけど、なんか普段なんか最近なんか赤ちゃん感が増しすぎて、そうなんか赤ちゃん感が増しすぎてなんかなんて言ったらいいんだろう。でも夢見もね可愛い系とセクシー系がある確かに夢見はなんか色気っていうかくねくねしてるくねくねしてる、そうバブ魅惑ですね。確かに夢見も多分本気出せばあのセクシーに一番近づく気がする多分ですけどくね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 系ですね。さえちゃんは絶対色気じゃないです。さえはでもサエも可愛いキャラだと思う絶対サエそうサエもねなんか最近赤ちゃん枠出てきて、なんか普段のなんか18期でやってるあの一発ルームっていうんですけど、なんかそれもあのなんだっけあのあれあれです、あの性格の良さが出てます。性格の良さじゃない、なんか性格とかが出てます。赤ちゃん感とかそういうのが出てますちょっとあのあれです、皆さんにやってややりちょっとね企画みたいなやりたいんですけどいいですか。ちょっとねあ後からやる予定だったんですけど、ちょっと本当に早くしたすぎて楽しそうでやっていいですか。あのね本当にねずっとやりたかったずっとやりたくて、はいこちらです。
じゃん。これスケッチブックなんですけど、皆さんからのリクエストの絵を描いて、絵を描いていきます。ゆいの絵心を見て見せたいです。絵心じゃない、絵力を見せたいです。よし、何かこう任せなさいです。誰のでも描くから。なんか皆さんリクエスト、お名前書いていきます。皆さんぜひもういっぱいお願いします。何がいいですか。じゃあどうしよっかな。ま、じゃあこれにしよう。まずさん。最初はね、簡単なやつから。ちょっと待ってね。まずさん。じゃあ最初は猫を描きます。いや猫はね、任せなさいです。もう多分18期で一番うまいと思う、猫は。ちょっと待ってください。猫はね、なんか普段なんか劇場とかでも描いてる気がする。可愛くね、どうせなら可愛く。可愛く描かなきゃな。 OK、 もう描けました。いやもうこれは多分世界一と言ってもいいぐらいのうまさだと思います。いきます。じゃーん、こちらです。マーズさん、猫です。かわ、意外と可愛く描けてません？私猫可愛くないですか？ちゃんと描けてます。マーズさんです、ありがとうございます。かわいい、うまくないですか？ゆえにしては意外とうまい気がする。マーズさん、ありがとうございます。さあ次、何でもいいですよ。まだね、あと新品でいっぱいあるんです。案外うまくて、こっちにだっか。何にしよっかな、楽しい。これ俺の顔、難しいな。犬、いやじゃあ犬枠だから、じゃあピーちゃんさんの描いちゃおうかな。犬、じゃあ今度は猫に従って犬描きます。ピーちゃんさん、ありがとうございます。ピーちゃん、じゃあ今度は犬を描きます。え、あのね、犬もねめっちゃ自信ありますよ、ゆい。自信、なんならなんかこの前描いた気がする。あ、いけそう。なんか、あ、いい。ちょっと皆さん期待してください。犬が今可愛い犬がね描いてますので、いやこれは多分この犬もなんか新記録出せそうな気がしますね、ちゃんと。待って、ちょっと変なくなっちゃった。ちょっとわかんなさそうだから書いとこう。書けました、いきます。じゃん、犬です。どうですか犬。ピーちゃんさん、ちゃんとね、ちょっとうますぎたけど一応かっこ犬って書いてるんですけど、どうでしょう。犬です、これが。どうですかね。順調だねって、やったありがとうございます。結構あれ、なんかちょっとね、確かに猫と似てるって言われてみれば確かにって感じなんですけど、
確かに。さあ次何がいいですか。え、楽しい、これ絶対飽きない、これ何にしよっかな。あー、なるほど。え、柏木由紀さん恐れ多いです、なんだか。あ、なんか今いいのあった。あ、じゃあミナパマッチにしようかな。ミナパマッチです。ミナパマさんの、あ、あ、ついちゃった、ついちゃった。じゃあ恐竜難しそうなんで書きますミナパマさん破壊、ちょっと待ってくださいね。じゃあこれから恐竜を描きます。恐竜描いたことない。恐竜、恐竜ってどんな顔してたっけ。え、恐竜、恐竜ってどんな顔してたっけ。え、そう、あ、絵文字がある、絵文字が。あ、なるほど。横顔にしようかな。え、どうしよう、もう恐竜は何でもいいのかな。ユイチザウルス。あ、じゃああれにしようか。やっぱそう、どうせ恐竜ならティラノサウルスにしますね。やっぱりティラノサウルスって角生えてたっけ。あれ、あ、でも、あ、いいいいいい、意外と描けます。正面、え、ティラノサウルスって足何本だっけ。足5本ぐらいあった。え、なんか楽、え、え、怖い、ちょっと待って、なんか違う気がしてきた。あれ、怖い。まあ、自分が思う絵いきます。じゃん、こちらミナパマさん恐竜です。ちょっとよ、とりあえず4本にしときましたそうですね、どうですかタコじゃないですね、これ恐竜です、恐竜どうでしょうか。結構自信作ができましたそう、足の位置が素敵って、ありがとうございます。これ、え、これは馬じゃないです、あのね、恐竜です。カピバラ、確かに似てるわ。ユイチサウルス、ユイチサウルス、ユイチサウルスですよし、何にしよっかな。あとは地図やん確かに。ちょっと次はちょっとやっぱ可愛い系、可愛い系いきます。ああ、なんかあれです、あれどうしようかな。じゃあ、あ、じゃあこれにしよう。じゃあうさやちゃん、うさやさんの白クマ、白クマっていうかクマ描きます。うさ、じゃあ今からクマを描きます。いや、クマは可愛いね、ザ・アイドルって感じのあれが。うさやさんいきます。なんだっけ、白クマか。クマはね、本当に任せなさいです。これこそ、これこそクマ、クマ、クマなんてあれですよ、可愛いですよね。よし、
わ、楽しい。これ書けました。いきます、せーの、じゃんじゃん。これクマです。これは可愛くないですか？じゃーん、どうでしょう。でもこれは結構可愛い系にできた気がする。可愛い白クマ。そうそう、これはね、さっきの恐竜と比べたら結構マシになった気がする。どうでしょう、可愛い、可愛い。カエルじゃないです、クマです。これはハート。やった、楽しいんだけど、これめっちゃ楽しい。え、じゃああれにします。じゃあ18期のメンバーの顔を誰か描いて、あの一番さ当ててください。皆さん誰にしよっかな。じゃあクイズです、クイズ。難しい、ちょっと。じゃあまずは最初多分分かりやすい人からいきます。ちょっと待って、なんかさユナみたいにさ、なんか可愛く顔が描けなくて難しいんですけど、どんな顔だっけ。こう、確かこうだった気がするけど、こんな感じかわかんない。ちょっと書いてみます。皆さん誰か予想してください。いや、これはいい気がする。でもどんな感じだっけ。あ、こうか、こういう感じか、こうか。ちょっと待って、違う。ちょっと違う気がしてきた。大丈夫かな、これ大丈夫。いや、これはでも分かる気がする。これじゃ、いやでも結構いい感じです。あの、これはね本気で書いてます、皆さん本気で書いてます。いや、でもこれは分かる気がする。あ、いい感じです。じゃん、あ、やばい、見せちゃった見せちゃった、待って、もう一回。あ、いきます、せーの、じゃん。さあ、こちらです。でもこれはうまく描けた気がする。これはピースですけど、これはどうだろう、髪型でわかるかな。これはね、誰か皆さん当ててください。でもこれはわかるかな、髪型。めっちゃ皆さん正解してる。そうです、答えを言うとこれはさえちゃんです。これはまだね、簡単ですね、簡単です。これはさえちゃんです。待って、なんか挨拶書こう、ここに。任せな。ちょっと色変えちゃって、任せな。さえ、あ、さえはどそうで、こだわりたい人です。黄色だな、見えるかな。任せな。はい、オッケー。待って、楽しい、これお絵描きするの。どうですか、見て。任せなさえ、可愛くできた気がする、ゆいにしては。任せなさえ、ちゃんとこうさえっぽい、なんか黄色色にしときました。可愛い、こんにちはイエーイ。さあ、次。
でもむずい。どうしよっかな。次はじゃあまた次もクイズ系にします。わクイズ系でいきます。誰にしよっかな。あどうしよう。先輩、先輩でもいいよって。先輩か。でもなんかどうだ、私の画力で伝わるか心配なんですけど、どうしよう。じゃああと最後同期、最後っていうかあと何人かにしようかな。じゃあ18期、じゃああと1人誰か皆さん当ててください。誰かこう でもな、18期ってみんななんか髪型似てる気がするんだよな、みんな。誰にしよう。真剣に迷う。どうしよう。誰に失礼しよう。誰にしよう。ちょっと待って、誰にしよう。じゃあ、いきます。大丈夫かな。とりあえず書き始めました。いつもどんな感じだっけ。こんな感じか。なんか多分こんな感じで、こんな感じだった気がする。確かね。こんな感じだよね。こんな感じです多分。いやこれちょっと本当にこんな感じ、いつもレッスンの時みたいな感じ。でもいいめっちゃ似ました。いい感じです。なんかどんな感じっていうの難しいけど、多分これは皆さんに早く伝わる気がする。でこう来てこう来て、どんな感じって言ったらいいの。どうしよう。ちょっとじゃああれです、メイクしてる人にします。メイクしてるバージョンにします。さあはい、書けました。これはでもわかるかな。注目ポイント、ポイントね、ポイント。やっぱちょっとポイント OK、 いきます。せーの、じゃん、こちらです。どうでしょう。でもこれだいぶうまく描けた気がする。ここがポイントです皆さん。この跳ね具合がポイントです。誰でしょうか。この目の下のね、丸も注目です。さあ誰だ。なんかこのタコヘア、タコヘアって言ってるか。誰でしょう。そう結構皆さんいい感じの来てます。さあ誰でしょう。ここのちょっと長く書きすぎたかも。ここのポイントです。これそうするとね、長く書きすぎちゃった。なんかやばい、ちょっとどうでしょう。さあどうして。じゃああと、じゃあ44分になったら答えようかな。ちょ
ちょっと短くなっちゃった、あ長くなっちゃったけど、いきます。もうあでもみんな答え言ってる。そう正解はコヒです。成田コヒナです。そうえでもコヒってデコ出ししてるっけ、あれコヒってデコ出ししてない、あれあコヒです。コヒです、イエーイ。でもなんか特徴を言ったら、あのねここのなんかあのこの丸いやつ あると思うんですけど、この丸はあの一応なんか下のなんか目のなんかラインストーンっていうなんか目の下に貼るなんか化粧品みたいなのがあるんですけど、それをいつもメイクの時コーヒーやってるので分かりやすいかなと思って書きました。こんにちはコーヒーです。このタコヘアがそういい感じです。でも結構いい画力調整した気がする。ちょっと皆さんにね言いたいんですけど、あのなんか EX 前本当に前あの18期で EX 大衆さんにあの載せていただいたじゃないですか。これです、覚えてますか、これ EX 大衆さんに載せてもらって、それで18期のなんか自己紹介みたいなの書いたんですけど、その時になんか私ヤギの絵を描いたんですよ。ヤギ見せれるかわかんないんですけど、あどうだっけ、ここが見てください、これヤギな見えるかな、これこれヤギです、これがヤギです。ちょっとこれがやばすぎて、どうですかね、見えるかな。これだいぶヤギでちょっとやばすぎてちょっと面白いです。いやなんかね、ちょっとこれのあのね夢見の絵が可愛すぎて、これを描いてみたいなと思いました。夢見のこれこのなんか見えるかな、ウサギ、これウサギでなんか可愛いからちょっとこれを描いてみたいと思います。ちょっと結構可愛いやつ撮りたいです、可愛いやつ。ちょっと描きます、ウサギ描きます、イエーイ。夢見センスある。でもこんな綺麗に描けない、ウサちゃんの顔難しい。いきます。描ける、緊張する。こうきます、来て最初ここかな、こう。夢見やっぱ絵がうまいです、やっぱり。でこうきます、来まして、うまっ、うますぎますね。なんかうまい、なんでこんな描けんの、違う、ちょっとで、すごい、夢見本当にうまいです。こうきます、こうきて、かわいい、本当にかわいい、夢見の絵好きです。ちゃっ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 て書いて、ちゃっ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 ちゃちゃちゃ、あでもかわいい、真似してみたらめっちゃ皆さんいい感じです。楽しみにしててください。こうしてで、すごい上手いんだけど、こう書いて、こうか、
こう書いて、あ、来た来た来た、え、すごい、こう書いて、こう書いて、あ、こういうこと、こう書いて、あ、どうして書いちゃった、待って、1、2、3、1、2、3書いて、これかわいい、え、うまい、夢見本当にうまい、かわいい、え、で、こうか、こう書いて、こう書いたりして、あ、え、めっちゃいいです、皆さんめっちゃいいです、え、かわいい、自分で言っちゃったけどかわいい、ちょっと待って、皆さんこれは期待大です、めっちゃで、いい感じに書けました、かわいい、すっごいかわいい、ちょっと待って、こう来て、こう書いて、こうか、書けました、皆さんお待たせしました、よしじゃあいきます、せーの、じゃん、見てかわいくないですか、うさぎどう、え、これはめっちゃ自信あります、うさぎ、え、これは今までで一番可愛くできたうさぎな気がする、え、どうですかうさぎ、え、やっぱ夢見の通りにしたら可愛くなった、やった、え、可愛くできたんですけど嬉しいです、そう、うさぎです、これは白いうさぎ、そう、え、どうですか、これだいぶいい感じ、え、ちょっと、え、これ、え、めっちゃ嬉しい一番うまくできた、え、ちょっとこれと皆さんツーショット撮ってください嬉しすぎてツーショット撮ってください、え、やった、 お願いします、やった、うまくできた、うさぎ、うさぎです、傑作、傑作ができましたどうでしょう、イエーイ、わあ、うまく描けて絶好調です、ありがとうございます、だから結構ね、みんな絵がうまい、ひなのは問題だけどひなのは分かんないけど、みんなうまいです、よし、じゃあまたじゃあ、あと何個か皆さんからのリクエストを書きたいと思います。皆さんたくさんリクエストください。何でも、初めての方もね、たくさん絵のリクエスト待ってます。何がいいですか？ペンギン。ニワトリ。どうしよう、どうしよっかな、どうしよっかな、うわー、私食べ物系いいね、食べ物系なんかな、どうしよう、どうしよう、ちょっと待って、日本地図、あ、じゃあ、どうしよう、あ、じゃあここはラーメン書きますか、じゃあラーメンにします、やった、そういえばこの前ラーメン食べましたそういえば、そういえばラーメン食べました、何時かというと、なんか最近なんか豚骨もまあありだけど、醤油も醤油味もなんかだんだん誘惑してきて勝手に誘惑してもらって、めっちゃ美味しさに見つけました、美味しさを見つけました、じゃあラーメンでいきたいと思います、え、そういえば昨日なんかあれですよね、徳永さんが、レミさんがめっちゃ美味しそうなラーメン食べてて、投稿を見て、へーってな、なんか
え、美味しそうって思って今度聞いてみますどこのか。めっちゃなんか徳永レミさんの X に載ってたやつがめっちゃ美味しそうで、そう、でもちゃんぽんもね好きです、割と割とってかめっちゃ好きです。麺系が結構好きです私は。よし、こうきて、わあ麺がここにあってえ、これ麺なのかな、ちゃんとうん、麺ですね、これが麺で、え、でも相当いい感じな気がするこれ。え、いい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 、めっちゃいいです自分でハードル上げていくタイプです。あ、OK、もうかけました。じゃあいきます。あ、待って、グー、あ、待って、グー、ちょっと待ってください、グーグー書くの、待って、ここ適当すぎる、ちょっと待って、あ、こっちで書くか、こうで、あ、間違った、あ、間違った、ちょっと待って、間違った間違った、これじゃなくてこうだこうだこうだ、オッケー、はい、皆さんできました、いきます、せーの、じゃん、こちらラーメンです。どうでしょうか、こちらお箸になります。お箸もね今回プラスしてみました。え、でちょっと麺多すぎたかも、あ、麺多すぎた、うわー、どうでしょう、ラーメンですいや、これね髪の毛じゃないんですよ、麺です。どうでしょうか、ちょっとなんか間違えて横から書いちゃって、具とかがちょっとあれなので周りに書いちゃいました。これを、これで、これは卵です、ちょっと待って、これはこれね、これこれは卵です、卵で、これはこれなんだっけ、あ、これナルトです、これナルトです。ちゃっちゃちゃっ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 ちゃ、どうでしょうこれ、そう、これね卵なんですどうでしょうかでも結構いい感じにかけました、イエーイ。え、でもなんかちょっと麺いっぱいかきすぎました麺ちょっと髪の毛みたいになりました。で、これね、これも卵なんですけど、これどうでしょう、イエーイ、めっちゃいい感じにできました。チェ、結構ねラーメンいい感じです、楽しい。あ、ちょっと待って、つつイエーイ、あ、待って、たくさんギフトが、あ、待って、ネバーストップさん、あ、待って、クマ、あ、たくさんありがとうございます、リボンのクマありがとうございます。あ、関根さんミラーボールありがとうございます、楽しく踊れました。伊沢さん雪の結晶ありがとうございます、ありがとうございますえ、じゃあちょっとあれ、じゃあまた後から
あれ、ラーメンの絵を再開したいと思います。ラーメンじゃない、またね、あの別の時間。え、待って、え、ちょっと営業、待って、何のダンスかわかんないこれ。カスミン、カスミンを入れて、ここでカスミン入れて、最後に。オッケー、決まりました。あ、ネバーストえ、ネバーストップさん、ミラーボール2つありがとうございます。嬉しい。え、嬉しいです。ありがとうございます。わ。あ、うさやさん、おて、かわいいハートのお手紙ありがとうございます。嬉しい。そう、かすみん、かすみん入れました今。わーい。何しよっかな、ちょっと待ってね。じゃあ、よいしょ、ちょっと待ってくださいね。じゃあちょっとあの皆さん集まったというか、もう一回言うと、そう、あのね、ビスイベントがね、あ、そうそう、待って、あの皆さんに聞きたいことがあるんですけど、あのビスイベントで、あのね、12月4日から10日のうち、なんか夜配信ができるとき、時間があればしようと思うんですけど、あのね、サンタコスプレで、本当になんかセクシーなって言ったらあれだけど、結構あの可愛い系のサンタコスプレしようと思ってるんですけど、どうですか皆さん、サンタコスプレ。でもなんかどうだろうなって思って、私結構お腹も出ちゃったりしてるサンタなんですけど、皆さんが良ければしようかなって思っちゃうんですけど、どうですか。そう、結構なんて言ったらいいんだろう、セクシー&ギャルサンタみたいな感じです。それで配信して、ビスイベントどっかで配信しようと思ってて、どうですか。どうでしょう、見たいですか皆さん。そう、結構セクシーレベルの、なんか意外とセクシーだでした。見てみたら、そう、これでちょっとビスイベント頑張ろうかなって思います。お、皆さん見たいって言ってくださってます。じゃあしちゃおっかな、しちゃいます。じゃあ、なんかね、セクシー、結構本当にセクシーです。なんか色気出しちゃおっかなみたいな感じです。出しちゃおっかなって言うとあれですけど、じゃあどっかでね、サンタコスプレするので、皆さん、あのあれです、あの見に来てください。あの言うするとき言うので、よかったら見に来てください。あのまた報告するんですけど、楽しみにしてください。いや、楽しみなの、まさか、早くあれを着たいです、本当に早くあれを着たいですけど。あ、モンさん、ハートありがとうございます。嬉しい、可愛いハート。みんなが、確かにね、朝早くだと見れないから、夜ぐらいにするかもしれない。ちょっとあの少し早めのクリスマス会で、握手会では別の、あ、さ、待って、あ、来た、ちょっと待って、とりあえず待って。
はい。あ、待って、ミラーボールありがとうございます。か、あ、上次郎さん、ミラーボールありがとうございます。嬉しい、楽しく踊ることができました。あ、まさかずさん、あ、金のこれアヒル、アヒルありがとうございます。あ、しんやさん、あ、たくさん可愛い、ありがとうございます。しんやさんが可愛いです。そう、朝からサンタさんは結構刺激がありすぎますかね。あ、あ、はて、メリークリスマスだって、かわいい。あ、ピーちゃんさん、え、かわいい、え、嬉しい、ありがとうございます。嬉しい、めっちゃ嬉しいです。あ、そうだ、皆さん今更なんですけど、いい、パジャマです。パジャマです。やっぱお腹鳴ってた、言い忘れてました。パジャマです。どうですか。めっちゃ今更です。1時間1時間始めてから1時間後、そう、もこもこのね、パジャマです。めっちゃ遅い、めっちゃ遅いですけど、開始1時間で紹介しちゃったんですけど、イエーイ。そう、これジェラピケのパジャマです。イエーイ。全身、え、ちょっと待ってね、大丈夫かなこれ。見て、パジャマです。可愛くないですか、ジェラピケのパジャマ。そう、下はね、ズボンなんです。立ってみて、立ってみて、ちょっと待って、大丈夫これ、見て、パジャマなの、めっちゃパジャマなの。見て、でも可愛くないですか。いえ、パジャマ、これ全身見えないね、こんな感じです。可愛いジェラピケが、そう、お気に入りのパジャマです。でもね、まだまだまだね、いっぱい、あの、可愛いパジャマ持ってるんです。あったかいです、めちゃくちゃあったかいです。そう、だから寝るときもね、あ、もう十分ですっていうくらいあったかいです。めっちゃあったかい。時差だけど。そう、なんかこういうのアズとか着てそうですよね。アズ、アズか誰だろう、夢見とか。かわいい、本当にこれお気に入りなんですよ。あ、待って待って、あの、あれです、まだ皆さんに言いたいことがありました。まだ言いたいことがあって、聞きます。12月9日と10日の、今週オンラインお話し会あるじゃないですか。で、その時にもうね、10日はあの制服の JK 唯一にしようかなってするんですけど、9日がまだね、私服が決まってなくて、どんな洋服がいいなとかあったら、それ参考にするので、皆さん聞きたいです。どういう感じがいいですか、何でもいいですよ。もしかしたら採用しちゃうかもしれない。セクシーサンタ、確かに。そう、 JK です、 JK。冬コーデ、確かにね。え、水着行きますか。水着はちょっと違う。
あ、ここの金ってギャル風なやつパジャマ、あーパジャマね、確かに水着、水着は恥ずかしいな。水着はまだ早いってこの前ね、さあの信濃に止められましたいやちょっとね、マサイさんぐらいになんないとね、水着は確かに警察、警察いい感じです。あ、スクール水着でスクール水着、スクール水着で来たら絶対なんかスクール水着か、ちょっと考えときますスクール水着、スクール水着でいる、したことある先輩っているんですかペンギンコスプレ、確かにゆういちさんセンスありますあ、トナカイ、トナカイはでもクリスマスの日にやる、あ、じゃあやるかもしれないです。で、トナカイはね、なんだろう、やるかもしれないんですよね。もう本当に、もう本当にやだ。次はなんかあれ、幼稚園児の、この前間違えて男の子用を買っちゃったので、あのちゃんとピンク色買おうかなって本当に思ってるんですよ。あのこの前ね、男児、男の子の幼稚園児だったから確かにまた幼稚園児したいなって思って。でも冬のなんか大人ゆういち見たいですか大人ゆういち、そう、なんかね、帽子がなんかあの時なんか X にも写真載せてるんですけど、帽子があれ、あのまあなんか魔女みたいな感じになりましたイルミネーションコーデ、イルミネーションコーデ、確かに確かにめっちゃいい感じです。なんか確かに周りにあれ、あの光から、体にいっぱいあれ光のやつ巻いて、確かにあ、美咲さん学校行くモチベありがとう、頑張ってくるね、頑張りましょう学校。待って、ちょっと待って、皆さん朝ごはんがあります、見てください、じゃーん、見て、朝ごはんが来ました、やったー、待って、朝ごはんだね、本当に幸せなんですけど、ちょっと待って、朝ごはん食べます、ちょ、待って、匂いから幸せなんだけど、ちょっと待って、本当にやばい見て、パンと卵、やばい待って、幸せなんだけど、めっちゃいい匂いする、え、食べていいですか、じゃあもぐもぐ配信しよう、いただきますいただきます、朝ごはんのスクショ、ちょっと待って、いただきます、ここはね、ベーコンと卵、待ってね、ベーコン見て、いただきます、うん、やばい、おいしい、おいしい、待って、幸せなんですけど、うん、待って、めっちゃおいしいです、うん、うん、ふん、確かに何か何気に食べるゆいち初めて、いただきます、
うん、ほっぺがなんかだんだんこうなっちゃう。うん、うん、うん、何ね、うん、食レポ、食レポ、なんか卵って感じの味で美味しいです。ふわふわしてる、美味しい。で卵いただきます。うん、うん、まだ美味しいです。めっか、めっちゃ美味しい。え、待って、本当に美味しいですなんか配信なのも、美味しい。待って、幸せ。え、幸せです、本当にうん、やばい、ごめんなさい、めっちゃ美味しいしか言ってない。止まらない、止まらないよ。え、美味しいんだけど、ちょっと待って、あれか、うん、美味しいです。皆さん、皆さん朝ごはん食べましたか？なんかめっちゃ朝早くからありがとうございます。なんか皆さんもご飯食べてるのかなって思いました。あ、上次郎さん今から作りますって。わ、さすがです。じゃあ皆さんのコメントを読みながら食パンを食べさせていただきます。うん、うん、ふん、お、うさやさん今ちょうど卵焼いてたよって。あ、同じだ、ゆいも卵食べます。ま、まだでかいの来た、見て。うん、おいしい、おいしい。やっと頭起きました。本当に幸せです今。待って、ハム、ハム、あ、ベーコン、うん、え、おいしいです。オッケー、で、止まんない。うん、マジおいしい、うん、うん、おいしい。これあとこのお皿あと10杯はいけます。うん、幸せ。朝からラーメン食べれそう。ちょっと待って、ミラーボール1分？ちょっと待って、1分？ああ、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと。え、一分、待って、どうしよう、どうしよう、どうしよう、ちょっと待って、あ、じゃあ、待って、ちょっと待って、待って、どうしよう、どうしよう、どうしよう、え、ちょっと待って、え、どうしよう、涙の表面張力？キリキリ、覚えてない、さよならが言えないよ、強がって微笑んだ、涙のダムが崩壊する、君は少しずつ溜まってる、その胸の悲しみが、の人は身に溢れそうで、どうしよう。ジュンクレ、ジュンクレ、ジュン、あ、いや、ちょっと、ジュン、あ、いいの、クレッシェンド、ここじゃない、なんか、
赤いネオンの窓を、え、ちょっと待って、他なんかないかな、ほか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 、あ、初恋、7時十、あ、ちょっと待って、頭が回らないんだっけ、七時、え、ちょっと待って、ちゅちゅちゅ、七時十二分の初恋は肌まで近づけない、満員電車、え、どうしよう、あと20分、え、制服が邪魔をするちょっと待って、公演曲しかない、ね、あ、愛だわね、たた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 、大騒ぎ天国、はへえはいててて、あ、じゃあそれ違う、わあ楽しかったです、めっちゃ、わーい、あ、あ、あ、ゆういちさんとネバーストップさん、あ、ネバーストップさん、え、待って、ミラーボール10個ありがとうございます、え、嬉しい、たくさんありがとうございます、皆さんぜひ劇場公演にゆういちのこと見に来てください、そうね、この前なるさんとお話ししたんですけど、あ、待って、関係ないけど、あ、たかりんさん仕事行ってらっしゃい行ってらっしゃいそういえばこの前あのなるさんとお話ししたんですけど、なんかダンスとか休憩中になんかなるさんがゆいになんか、え、ゆいちってさ、あれダンス何年やってるのって聞いてくださって、あ、でも4歳からだから今年で10年目ですって言ったんですよ。そしたらなんかなるさんが、え、全然うちよりなんか先輩だねみたいなこと言ってくれて嬉しかった。なんかでもなるさんの方が絶対うまいのに、なんか、え、先輩だからもう今後からなんかいろんなこと聞いちゃうかもみたいなこと言ってくれて嬉しかったです。なんか回遊魚、そのキャパシティとかね、コンサートで踊ったんですけどその時もあの舞台裏で、あの、ゆいちってうまいよねみたいなこと言ってくれて嬉しかったです、めちゃくちゃ。そう、ゆいちパイセンにやらせてもらってますさすがにちゃんと敬語は使いますうん、おいしい、うん、うん、幸せ、やばい、もう卵なくなっちゃった早すぎて、うん、うん、え、でも、え、どうしよう、19期も入ってきて、え、どうしようかな、え、19期入ってきて、え、どうします、もしなんかバク転とかもできちゃう、なんかイケイケの年下の子が来たら、いやいや嫌です、なんかダンスは絶対負けたくないですダンスは負けたくないあ、なっちさん、あ、くまありがとうございます、あ、おじいちゃんありがとうございます、かわいい、ありがとう、え、なんかイケイケっていうか、なんでなんかダンスでもう
もうバク転とかしちゃって、なんか、うちら19系みたいになったら、え、怖い怖いってなっちゃう。夢見とか絶対ビビる。そう、なんかスーパー中学小学生みたいな。ゆいバク転できないから、え、なんかどうしよう、なんかイケイケ19系入ってきたら。え、なんかギャル入ってきたらちょっとビビっちゃう。え、ちょっと皆さんとあれしたいんですけど、あの、え、まず、え、年上は入ってくると思いますか、皆さん。私のあの年上は、でも年上は絶対入ってくるか、さすがに。うまい。まあそりゃ、そりゃ、え、もうもちろん、もちろんか。うん、どうなんだろう、そのもし19期で21歳ぐらいの方が方がとか言って子が、どうしよう、ちょっと譲りたくないですよ。なんか、本当に早くお菓子を分けてあげたいです。早く本当に分けてあげたい。でもそれか、どうしよう、本当に全員13歳とかだったらどうしよう。どうしよう、全員13歳だったらゆいどうすればいいんだろう。なんか仲間になりそうです。いってらっしゃい。トラファルガーさん、いってらっしゃい。あ、19歳までか。全員、そう、ゆいがお菓子でお菓子をたくさんあげて、そう、でも確かに19期は中学生が多そう。でもゆいはその時はもう私高校生なんです。もうどんどん年を取っていっちゃいます。年っていうかね、年取っていっちゃいますけど、嫌ですね。絵付けします、19期のみんなを。待って、19期、ゆいち先輩、まだそんなお菓子食べてるんですか、子供ですね。うわ、ちょっと待って、嫌です、それ19期に言われたら。19期やりますね。皆さんゆいになってください。13歳やります、19期の。あ、ゆいち先輩、まだそんなお菓子食べてるんですか。子供ですね。やだ、ちょっとやだ、ちょっと嫌です、嫌ですね、めっちゃ嫌です。鼻で笑われたらもう、ふんってなっちゃう。ふんってなっちゃう。やだやだ、考えたくない。そう、でもね、まあわかんない、まだゆだしの頭の中だけなのでわかんないです。確かに豚骨仲間入ってきたらペア作れるし、もしかしたら19期のみんなから、おい山口パン買ってこいよって言われそうじゃないですか。怖い、うん、怖い。まあでもね、仲良くしましょう。なんか
でも本当になんかラーメン好き入ってきてほしいですラーメン好きっていうか食べ物好き。あ、確かに長崎の子も来るかも。楽しみ楽しみ。うん、うまい。でもなんか、でもなんか意外とアズとか人見知りしそう。最初会った時全然アズ喋ってなくて、おいしい。上次郎さんラーメン部作ろうえ、ラーメン部、ラーメン部なんか部活みたいな確かに作ってもいいです年下だとおごる派ですか？もちろんおごります。てか結構最近言う18期におごります。よくカスミンとかあのカスミンからカスミンにおごります。で、ヨッシーさん19期からなんて呼ばれたいですか？19期、19期からはなんて呼ばれたいかな。19期からだと、あ、ゆいちさんがいいです。ゆいちさんがいいです。ちょっとゆいちって、まあ、でも全然呼んでくれてもいいんですけど、ゆいねえ、ゆいねえはちょっと確かにちょっとまあお姉さんなんでね、ゆいねえおい山口って言われたらうんってなりますって なっちゃいますね。でも全然何でも、ゆういち、確かにゆういちでもいいです。でもゆい全然なんかそんな上下関係とかなくていいです、本当にいや、これはないですけどなんか別に仲良くなってゆういちでもいいし、ゆういちもう全然。でもなんかゆいがなんかめっちゃ18期から言われるんですけど、なんかあれ、あんまりゆいが先輩に なる姿を想像できないみたいな感じで言われますね、よく。でももう先輩になるんですよね。確かになんかいきなりダンスバトル挑まれる可能性も。どうしよう、ダンスバトル挑まれたらどう反応したらいいんだろううん、うん、うん、うん。あ、確かにそれはゆめみんか。確かに。ラップバトル？ラップバトルも嫌ですけど。でも、もし万が一ダンスバトル挑まれたら、あれです、ミラーボールダンスね、やれば勝てる気がします。ゆういちラップしたことないです。あ、でもゆういちのラップは弱虫のボーイ、あー、持ちばっかけがえない You are love です。サエはサエはね、なんだっけ、 I don't wanna say goodbye、 行かないでよ Tell me why、 それ英語の発音が本当にいい I don't wanna say goodbye I don't wanna say goodbye、 行かないでよ Tell me why、
ちょっと待って、アンダーゾーンは違うんですよ。ね、まあ、確かになんか小声でささやくやん。え、待って、いや、やばい。え、じゃあちょっとアンダーザムーンライト言っちゃおうかな。え、本当にね、皆さんのムーンライト聞きたいです。私、握手会で皆さん言いに来てください。このムーンライトを聞いて皆さん朝から元気になってください。待って、心の準備が、あー、ちょっと待って、緊張してきた。ああ、ちょっと待って、はーい、頑張ります。いきます。じゃあ私以外からいきます。いや、なんか緊張するっていうか恥ずかしくなっちゃう。いきます。うん、OK。君のない私以外ここにいない、アンダーザムーンライト。え、ちょっと待って、恥ずかしいかも。え、ね、本当に自分でやった分恥ずかしい。アンダーザムーンライト聞こえました皆さん。え、もう恥ずかしいから食パン食べちゃおう。うん。うん。うん。ねえ、恥ずかしい、ちょっと待って、恥ずい。恥ずかしい。恥ずい。恥ずかしい。自分で言っといて。うん、食パンのおかげでなんとか慣れました。いや、全然握手会とかでね、リクエストしてください。リクエストしてください。皆さん、これでこれで今週が、あれ、お仕事頑張ってください。今のささやきでお仕事頑張ってください。特別です。生き延びれますか、よかったです。本当に頑張ってほしい。リーもレッスンも頑張ります。そうだ、あ、そうだ、今日あれか、一発ルームです。一発ルーム。あ、これで今日も頑張れるって嬉しい。てか、あと14分しかない、早っ。うん、一発ルームって今何のチャレンジですか。あれか、ピンポン玉。うん、なんかカスミンがめっちゃ難しいって言ってて怖いです。ん、怖い、成功できるかな、怖いな。待って、ゆういちちゃん見ながら朝ごはん作ったら量間違えた。え、多く作りすぎちゃいました。ゆいが食べに行っちゃおうかな。劇場確かにね、劇場、え、なんか本当になんか劇場のピンポン玉チャレンジ、なんか難しそうだなって思いながらあれですけど、え、皆さん
よくできるなって思いました。おいしい、おいしいぜ。うん、ピンポン玉難しそう。ゆういちもチャレンジします。今度うん、うん、うん、成功したら自分とのツーショットチェキ撮ってね。え、もちろんミナバマさん、え、撮りましょう。本当に撮りたいです。ゆいも、うん、わらじさん、おはようございます。二度目まして、二度目まして。あ、待って、みなさん完食しました。え、完食しちゃったね、早い。ね、完食しちゃった、どうしよう。え、完食しちゃったんだけど、やだ。うん、食べ終わっちゃいました。じゃあ お水で、あとは我慢します。全然足りないんですけど、どうしたらいいですか。まあこれはね、サブっていうかなんかなんかこれはこの今のはなんか味見って感じで、そう、なんか食っていうかなんか味見って感じです。これはこれ味見です。そう、このあとちょっと別のやつを食べようかなって。なんかそう、これ味見です。はい、これ味見です。でも結構ね、なんか朝はなんかこんな、いつもだったらこれで十分な時もあるんですけど、今朝だから、え、ちょっと待って、ミラーボール来た、待って。あ、待って、終わっちゃった、終わっちゃった。でとりあえず決めとこう。ありがとうございます。あ、上次郎さん、ミラーボール楽しいです、ありがとうございます。ミラーボールは本当に楽しい、来るとすっごい楽しいです。え、あのなんか、え、なんだっけ、味見してどうだった、合格、合格です、これは合格ですね。え、朝からサムギョプサルは絶対美味しいです。え、サムギョプサル絶対美味しい。なんなら昨日食べようと思ってました。サムギョプサル、昨日もまた韓国のご飯だったんですよ。あ、ちょっとここで宣伝させてもらうとね、私ダンス得意なので公演があったらゆういちコールお願いします。ぜひお願いします。そう、キンパです。キンパを昨日食べました。めっちゃ美味しくて全然足りなかった。10個ぐらい食べた、あのこれ10個食べた。よいしょ。そういえばなんか最近なんか18期のみんなから突然、え、ゆいちってさ、ダンス上手くなったよねってよく言われるようになって。
いや嬉しいけど、なんかすごい突然言ってくれるから嬉しいです。でもダンス上手くなったって言って、でも練習してます。この前声枯れるほどユイチコールした。いやめっちゃあれです、めっちゃなんか聞こえて、いや嬉しいなって思いながら踊ってました。ありがとうございます。またこれからもお願いします。そうさらにね練習して18期では一番になれるように頑張ります。そうダンスダンスは本当になんか負けたくなくて、やっぱね10年も習ってるので、まあ、ダンスに関しても何に関してもなんですけど負けたくないよ。結構ねあのダンス頑張ってます。4歳の時から。そうアズもさうまいからすごいバチバチ公演の時はバチバチです。一緒に劇場公演に出たい先輩メンバーとかいますか？やっぱりそれはでも皆さんなんですけど、でも本当に強いて言うならやっぱあのゆいゆいさんとか、あとはやっぱあのゆきりんさんですね。本当に私ゆきりんさんと一回もなんか単体のユニットとかグループで踊ったことなくて、本当にあのゆいゆいさんとかゆきりんさんとはダンスをしてみたいです。本田さんともしたいし、本田さんのダンス私すっごく好きで、でもなんか結構憧れではあるんですけど、なんかあのそうですね、あんまりお話ししたことがないのでお話ししたいです。なんかあれリキリンさんと手もでも涙とかしたいですめっちゃめっちゃ踊りたいです。そう本田さんのね卒業コンサートも出ないから、そうなんか出たかったんですけど、本当にねもうなんか柏木さんと、ゆきにさんとしたいことが多すぎてでもなんか卒業の時にあの卒業発表1日目あったじゃないですかその時にねあのお互いちょっとだけメッセージとかできて嬉しかったです。そうちょっとメールでお話しました。やった本当にねそのメッセージしてる時の顔絶対やばいですみたいなみたいななんか返信めっちゃなんか待ってる人みたいでちょっとあれでしたけど、そう本田さんの卒業コンサートはねユナとコヒがお手伝いで出ますまたなんかご飯がなくなってなんかすごいご飯がなくなって早くご飯食べたいですそうこの後じゃない、夜もレッスンがあるので皆さん頑張ります。おうデザートにみかん食べたら手が黄色くなった。あ確かになんかあれなんかあれですよね、みかん食べたらあのなんだっけあれ手が黄色くなるっていう噂聞いたことあります。あくしゃみが出そう。
待って出なかった、ちょっと出なかった、あ、悔しい悔しい、ちょっと待って、あ、出なかったわ、出た、すっきりしなかったです、モヤモヤします。俺もラーメン食ってるから豚骨スープみたいな色してるよ。え、じゃあゆいなんかもうラーメンじゃないですか、ゆい自体がラーメンになっちゃう、ラーメン食べすぎてゆいも醤油ラーメンの肌してます。醤油ラーメンの色してます。ああ、あ、待って待って待って、やばい、あと1分、やばい忘れてた、ちょっと待ってごめんなさい、やばい、ちょっと過ぎちゃう、やばい忘れてた忘れてた忘れてた、ちょっと待って、やばいやばい忘れてた、どうやって見るんだっけこれ、こうか、オッケー、いきます。じゃあ13位から、せーの、13位、あ、ゆいちさんありがとうございます、お手紙届きました、ありがとうございます。せーの、12位、まさかずさん、あ、まさかずさん昨日ありがとうございます。続いて11位、あ、マッコブさんありがとうございます、おかわいい。10位、上次郎さん、たくさんミラーボールもありがとうございました。次9位、しんやさん、あ、負けた、ありがとうございます。続いて8位、ひらぴさん、ありがいつもマークもつけてくれてありがとうございます。次7位、ピーちゃんさん、星ありがとうございます。次6位、キムテツさんありがとうございます。次5位、モンさんありがとうございましたね。また会いましょう。また会いましょう。次4位、メトロポリスさん、あ、ありがとうございました、楽しかった。続いて3位、サブちゃんさんありがとうございました。続いて2位、なっちさん、あ、おじいちゃんありがとうございます、また見に来てね、ありがとう。次、あ、1位、あ、ネバーストップさんありがとうございました。もうね、あ、池袋で握手ありがとうございます、楽しかったです、握手も。待ってちょっと待ってください、待って、あ、待って、あ、逆か、待って、書きたいのがあるので、ちょっと待って、あー、ま、た、あー、まずどうやって書くんだっけ、くー、待って、もういいや、また、ちょっと待ってください、行きます、じゃん、またね、バイバーイ。皆さんも風邪には気をつけてください。今日も頑張りましょう。行きます。じゃ最後の終わり方注目です。行きます。